考えるかというのもちょっと気になるところです。それでは今日のゲームハイライトで振り返ってまいります。試合前、今日は千賀対策という感じで青空ミーティングが行われました。1回です。今日は先発は二木、ツーアウト1、2塁と二木はピッチを作って松田の外側のボール両方今持ってきました。ツーアウトからなんでね、ちょっともったいないなという感じはありましたけどね。ライトへのタイムリーヒットで1点をソフトバンクが先制します。ロッテ先発はエース千賀滉大、ソフトバンク先発は千賀です、はい。1回鈴木大地を抑えます。それから2アウトから3番の清田も早いボールで三振。3回です。ソフトバンクの攻撃、バッター1人置いてデスパイネ、完璧でしたね。スライダー完璧ですね。ツーランホームラン、これで3対0としました。第12号のホームラン。4回裏、円陣を組みます千葉ロッテ。ただ、そこまで効果発揮せずという感じで、鈴木大地も見逃し三振。さらに3番の清田もサードゴロに打ち取られます。ツーシームでした。4回まではパーフェクトピッチングという千賀です。そして5回に入ります。ロッテ井上の打球はこれいい値でしたけど ね、スライダー狙ってたんですね。セッター加茂とファインプレー。その後ツーアウトから角中を迎えます。高めに入ったボール、これが今日初安打になりました。5回ツーアウトでようやくロッテに初ヒット。そこからツーアウト1、2とチャンスを広げていって、バッターは平沢大河。ただ平沢が三振、得点を返すことはできませんでした。7回表ソフトバンクの攻撃に対して二木です。牧原をカーブで三振です。二木は今日どうでしたか。7回に三振ですか。3回以降ね、しっかりこう自分のピッチングできましたからね、今後に期待ですね。二木も頑張っている中、ロッテ打線ようやく7回ですね。まず二人置いてからレアード、これが深く守っていましたがライト牧原取れません。後ろにも添えて結局1人まず帰ってきました。3対1。さらにこの後二塁三塁とまだチャンスが広がって角中、このセカンドゴロの間に1点が入って3対2と1点差に詰め寄ります。このゴロでさらにワンアウト三塁になってました。ここで同点チャンスだったんですね。ここですよね。ただ中村翔吾が見逃し三振。さらに平沢大河もフォークボール、頭だけのスイング、レフトフライ、同点に追いつくことができませんでした。100球超えている千賀ですが8回もマウンドに上がりました。代打のバルガスを迎えます。ただもうここはピシッといいボールを投げ込んできました。千賀は中5日で、今日は1年前に終えた第2子の誕生日のためにという投球しっかり見せてくれました。8回、最後このベースカバー足問題はありませんでした。8回今日は2失点でした。そしてあと森が締めればというところだったんですが、ロッテ清田です。外側のボールを捉え、ライトのラグーン席へ同点のホームランになりました。3試合連続アーチ、3対3です。森がこの後構図が立って延長戦へ。そして延長10回表、守護神増田がマウンドに上がります。グラシアルツーベースアウト、デスパイネ今日2本目、バックスクリーンへ勝ち越しとツーランホームラン。5対3、これで5月10本目というデスパイネ。その後松田も続きました。2者連続アーチで6対3です。これでしょう、松田という中で
延長10回の裏に入ってまいります。モイネロが延長10回裏務めます。ツーアウトランナーなしでバルガス三振、これでゲームセット。ソフトバンクは連敗2でストップ、そしてロッテの方はこれで借金1と再びなってしまいました。ロッテは連敗です。加藤さん、はい、登板